からグーテンターク、おまーちゃんキッチンへようこそ。いつもいいねやコメントやチャンネル登録ありがとうございます。すごく嬉しく思います。動画作成の励みになっていますので、これからもどうぞよろしくお願いします。今日は昔懐かしきポテトサラダを作ろうと思います。まだ日本にいた頃、小さい頃からお惣菜として食べていた日本風のマヨネーズを使ったじゃがいもサラダです。このサラダね、すごく思い出があって、私留学中にドイツで留学してるばっかりの時にお友達を呼んでちょっとしたパーティーをしたんですね。その時にね、これしか作れなかったもんだからこれ作ったんですよ。そしたらね、ものすごい好評で、それからパーティーがあるたびにこれ作ってこいって言われたぐらいみんなに大好評でした。ドイツ人たちやっぱりちょっとドイツのじゃがいもサラダとは違うんですよね。マヨネーズ使ってるところも違うし、混ぜるものもちょっと違いますしね。それでいまだにドイツ人のお客さんたちに好評なので時々作っています。材料からご覧ください。じゃがいもは皮を取ったり後でするので 300g 以上用意します。そして玉ねぎ、そうですね 50g ぐらい使います。そしてきゅうりはドイツのきゅうりってこんなに大きいんですね。こんな風に。だからこれ全部使わないでだいたい4分の1本ぐらい使います。中の種も取ります。皮はそのままにします。で人参はこれ1本でも皮も剥いてしまったんですけれど、両端も切ってしまったんですけれども、これはこんなたくさん使わないでこの半分ぐらい使います。そして卵2個、これですね。そして塩コショウ、そしてちょっとアップルエシヒを使います。リンゴ酢ですね。私が使ってるドイツのマヨネーズなんですけど、トミーっていうマヨネーズ、これが私は一番美味しいと思うのでこれを使います。この人参なんですけれどもね、これ本当は皮付きのまま茹でた方が美味しいです。私はでもこれたくさん買ってきて下処理をしてしまった後なので、今日は皮を剥いた後茹でますけれども、皮のまま茹でた方が絶対美味しいです。これするとね、皮取っちゃうと水っぽくなります。では作ります。じゃがいもはよく洗ってお鍋に入れてたっぷりの水を注ぎます。そしてお塩もたっぷり入れて水から茹でます。そして玉ねぎですね。玉ねぎは 50g ぐらい使います。まず皮を剥いて、だいたい 50g ぐらいなんですけど、芯がある場合には私は芯を取ります。今日はこうではなくて、繊維に沿ってではなくて、このように切ります。薄く切ります。なるべく薄くなんて言って薄く切れないこれを切ってこの先端は残します。この端っこの方が美味しくないのでこのくらい使いません。この芯なんかがあるところはこんなの取ってしまって、そしてこれをこんな感じに水につけておきます。でこれ水につけておくと辛さが少し和らぎます。そしてきゅうりは4分の1ぐらいでいいと思うんですけれども、そうですね、これ4分の1、まずここを先っぽを切って中の芯を取りますので、今日は4分の1、そうですね、4分の1か3分の1かそのくらいでいいと思います。このくらい使います。そして真ん中を切って種をこのようにスプーンで取ります。種を取る前に板ずりをしてもいいですね。でも私は今日は板ずりはしないでこのまますごく細く切ります。こんな感じに薄く切りました。そしてこれを容器に入れて塩を振ります。塩は1つまみぐらい振ります。そしてちょっとあえてきゅうりから水が出てくるまで放置します。人参ですね。人参はそうですね、あまりたくさん使わないでこの半分ぐらいでいいと思います。でこれを私は今日はこのまま茹でます。皮を剥かないでもこの丸ごと茹でます。こんな感じに水をたっぷり入れて、こんな感じですね。これで少し柔らかくなるまで茹でます。
卵も片茹でぐらいになるぐらいに茹でます。約10分ぐらい茹でます。卵が茹で上がりましたので冷水につけました。冷水につけると皮が剥きやすいですよね。でちょっとこういう風に触ってみてちょうどいい具合になりましたので皮を剥きます。でこれはここを包丁を入れて切ってもいいんですけれども、私はこのまま容器に入れてしまいます。後で混ぜ合わせる容器にそのまま入れてしまいます。そして冷めないようにちょっと蓋をしておきます。そして今度は人参が茹で上がりました。ちょっとキッチンペーパーで水気を取ります。余分な水を取ります。中にいっぱい水が含まれているんですけれども、でこれもこのまま先ほどの中に入れます。で冷めないようにまた蓋をしますですけれども、しなしなになって水がこんなに出てきました。それでこの時にねちょっと味見をしてみてしょっぱすぎるようでしたら水で洗います。だけどもしいいようだったらこのまま絞ります。よーく絞ります。結構汁が出てきますね。でこの時よく絞らないとポテトサラダがびちゃびちゃになってしまうんですよね。だから私はものすごくよく絞ることにしています。それから水につけておいた玉ねぎをざるに移しました。そしてこれもものすごくよく絞ります。ちょっと絞りづらいんですけれどもね、よーく絞ってそして使います。これもかなり水につけておいたので辛さが取れていると思います。こんな感じに絞りました。じゃがいもが茹で上がらないのでこの辺で小さく先ほどの卵とか人参をちょっとだけ小さくしておきます。こんな感じで後でまたじゃがいもと混ぜる時に小さくなりますのでだいたいこんな感じでいいんですけど、じゃがいも今日はちょっと時間がかかっているので小さくしちゃうんですけれども、これ小さくしない方があったかいままで持ちます。でまた蓋をします。じゃがいもが茹で上がりました。まだこれものすごく熱いのでこのまま少しだけ冷ましてあまり冷たくならないうちになるべくあったかいうちに皮を剥きます。じゃがいもがまだ熱いのでまた例の助っ人登場です。軍手をしました。軍手がこんな白くなくなっちゃっていろんな色がついてしまってるんですけど、これを使って剥くと熱くても大丈夫ですし、包丁で切れ目を入れてそしてさってこんな風に剥きます。黒いところも取ってしまって剥き終わったのはこのまま先ほどの人参と卵の中に入れます。そしてまた蓋をしてどんどん剥いていきます。バイエルン地方のあったかいじゃがいもサラダをご紹介したんですけども、その時も熱いうちに調味料を加えたんですね。でそれと同じで熱いうちにマヨネーズと混ぜる方が美味しいです。よく混ざります。はい、これで全部剥き終わりましたのでここでこういう木じゃくしを使って潰します。金属でしてもいいんですけど私は木じゃくしでする方が美味しくできるような気がします。この時ね注意した方がいいのはあまり小さくしないことです。あまり大きすぎても美味しくないんだけどあまり粉々にしてしまうとカルトフェルピュレーのようになってしまいますのでそれとはちょっと違った食感が欲しいのであまり小さくしないように気をつけます。今度はこの中にリンゴ酢ですね。リンゴ酢を大さじ1振りかけます。熱いうちに振りかけます。このリンゴ酢がね下味が効いてねすごく美味しくなります。リンゴ酢じゃなくても何でもいいですけど私はいつもリンゴ酢が好きだからリンゴ酢を入れてます。そし
してさささって混ぜて、酢の匂いがプーンとツーンとするんですけども、これは後でね収まります。そして胡椒を入れます。これは適当に。そしてお塩も入れてもいいんですけどね、マヨネーズに塩が入ってるし、先ほどすごいたくさん塩を入れて茹でたので、じゃがいもがちょっと塩が入ってますので、この時私は入れません。塩はね後からでもね調節が効くんですよね。そしてマヨネーズをだいたい大さじ3ぐらい入れます。そしてまたざっくり混ぜます。あまりねかき混ぜない方がねいいですね。そうしないとカトフルプレーンになってしまいます。絞ったきゅうりと玉ねぎを入れます。玉ねぎもこの時多すぎるようだったら調節するといいですね。私は 50g 全部入れます。ザクザクと混ぜて完成です。マヨネーズ和えのポテトサラダがこれで完成です。器に盛り付けてみました。生温かいうちに食べるのも美味しいですよね。ですけれども、これってね余ったら冷蔵庫で保存できるんですね。そして翌日にサンドイッチに挟んだりパンの上に乗せたりするとすごく美味しいです。冷蔵保存する時にはやっぱり蓋ができる容器に入れて保存する方が他の冷蔵庫のものの匂いがつかないで美味しくいただけます。とっても簡単で美味しいので、皆さんもぜひお作りください。日本ではこのマヨネーズのポテトサラダってどんな家庭でも作ってると思うんですけれども、その家庭によっていろんな作り方があると思うんですね。でいろんなものを混ぜてもいいと思います。私は今日はゆで卵を混ぜたんですけれども、ゆで卵の代わりに生ハムとかベーコンを炒めたのを散らしたりする時もありますし、いろいろ応用が効きますよね、これもね。それですごく便利なので、時々ねトマトを混ぜたりしてます。もちろん種は取って皮を湯むきして、そして小さく切って混ぜたりします。でもトマトはね気をつけないとべちゃべちゃになるのですごく気をつけなきゃいけないので大変なんですけれども、これだと人参とゆで卵だときゅうりですね、これだとねものすごく失敗がなくて作れるのでものすごく便利です。それですごく美味しいですよね。マヨネーズの種類にもよって味が違ってくると思うんですけれども、皆さんもお作りになってどんなのを作ったか教えていただけると嬉しいです。コメントで教えてくださいね。それでは楽しみにお待ちしています。では皆さんどうぞお元気でお過ごしください。チュー